をかわして、ここで1番の岩井は下がっていきました。5番手に抜け出す1番の岩井です。残り600の鐘。さあ前で待っている5番の栗駒は少しペースを落としている。1番の岩井は車間を開けた5番手、一気に行くか。4コーナーからホームストレッチ、間もなく残りが1周。1番岩井が一気の仕掛け、2番手4番の小林はぴったりと追走している。3番手6番の村木も追いかけて収まっていきました。4番手に下がった5番の栗駒です。縦1列でバックストレッチ。さあ4番手以降が少し離れている。1番の岩井が先頭、2番手4番の小林、3番手6番の村木、差を懸命に詰めてくる5番の栗駒だが、まだ前とは差があります。1番の岩井が先頭で4コーナーから直線、岩井が粘っている、外から4番の小林が抜けてくる。4番の小林です、ゴールイン。2着はわずかに1番。